車で行こうです。スカイアクティブを全面的に採用したマツダの新しい SUV CX-5 に早速試乗してきました。今回乗ったのはまだ正式発表前のプロトタイプなんですけれども、スカイアクティブの走りは新鮮でした。CX-5 はマツダとして最もコンパクトな SUV なんですけれども、エンジン、トランスミッション、プラットフォームにマツダの最新技術であるスカイアクティブを入れたモデルなんですね。で、ハンドリング、これがね、乗った瞬間からすごくかっちりしていて、いい意味での重量感もあって、いいもの感が漂っている、これが一つ印象的だったんですが、何よりもすごいなと思ったのがディーゼルエンジンなんですね。2.2 リッターのディーゼル、420ニュートンメーターという大トルクがあって、なおかつこんなディーゼルエンジンが世の中にあったのかと思えるぐらい吹き上がりがすごい。ともちゃん、これはね、本当にすごい車だったよ。いや、パワートレインもさることながら、マツダが大事に育てている走りの楽しさ、これを早く味わってみたいですね。そうなんですね。もう本当にこれ日本発売楽しみなんですけれども、ディーゼルエンジンも日本で出ますよねって言ったら、そこはどうなんでしょうねなんて言葉を濁していたんですけれども、マツダの人はぜひぜひこれはね、日本でも発売してほしいと思います。それでは参りましょう。岡崎五郎の車で行こう。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。今回紹介するのはベントレーのフラッグシップミルザンヌです。ロールスロイスと並ぶイギリスの最高級ブランドベントレーの、その中でもさらに頂点を極めたモデルです。普通の車と同じように買えるモデルではありませんが、ベントレーとしてはドライバーズカーということで、どんな走りの世界を見せてくれるのか楽しみです。今回紹介するミルザンヌのお値段は3380万円、今回使用したものはオプション込みでおよそ3750万円と番組史上最高額の車となります。値段の数字だけを見ると確かに高いんですけれども、最高の材料を使い手間暇をかけて作った車とはどんなものなのか知っておくことは大切だと思います。ではポイントを見ていきましょう。ミルザンヌはコンチネンタルシリーズの上に位置する最上級セダンです。全長 5.5 メーターを超える堂々としたボディの製作には手作業が多く用いられ、完成までに実に9週間かかります。エンジンは 6.75 リッターの V8 ツインターボで512馬力を発生、シリンダー休止システムを採用し燃費にも配慮しています。サスペンションはエアサスです。ミルザンヌの一番の見どころは何といってもインテリアです。職人手作りのウッドパネルや心地よさにこだわったレザーなど、それだけで工芸品と呼べる仕上がりを見せています。レザーやウッドの色を自分好みに細かくオーダーできるのもベントレーならではです。一台一台丹精込めて作られる車なので、もう見ているだけでため息が出てしまいますよね。そうですね。一体この車どんな世界を見せてくれるのか、今回は藤友とリアシート試乗もしてみました。 VTR ご覧ください。今日はベントレーのミルザンヌに乗っています。まだ非常に今日暑い日、30度超えるんですが、車に敬意を払って
上着を着ております。例えばこの車にラフな格好で乗ったら本当に恥ずかしいよねって思わせてしまうようなオーラを漂わせている、それが本物の高級車なんですが、まさにこのミルザンヌそんな車ですね。このベントレー、ロールスロイスもそうなんですが、まだまだその乗る人を選ぶそういうオーラをこう出しまくりで、そこが本物の高級車だなと感じる部分ですね。でこの車エンジンが 6.75 リッターの V8、ターボがついて、まあ、500馬力以上、そしてトルクは1000ニュートンメーター以上と、まあ、途方もない数字なんですが、この車に乗っていると不思議なことに、この途方もないパワーとトルクを、乱暴に扱おうという気にならないんですね。今どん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 こう右側を車抜いていってますけれども、全然もう気になりません。お先にどうぞという感じにさせてくれる、エンジンとかトランスミッションのチューニングが非常に穏やかであるということももちろんそうなんですけれども、まあこの車全体が精神状態に語りかけてくるんでしょうね。もっとこう上品に行こうよと、そこがもう素晴らしいなと思います。このミルザンヌの場合はもうこれでもかというほどインテリアは木と革で覆われています。レザー一つとってもこのステアリングの手触り、そしてまあルーフまで全部これレザーで覆われているんですけれども、本当にいい革を使っているんですね。見た目、肌触り、香り、全てにおいてもう最高のものを使っている。でこのウッドにしてもものすごく、凝りに凝った作り方、それからまあ素材の段階から吟味に吟味を重ねたものを、最高のものを使って最高の技術で作り上げてますね。こういうものを一度見てしまうと、普通の高級車のインテリア、これどうですか、すごいでしょって言われても、うんってこう鼻で笑ってしまうようになるのが正直怖い、そのぐらいの、素晴らしい仕上げですね。一般道に降りてくると、これはやっぱりドライバーズカーなんだなということが伝わってきますね。まあ、足回りは基本的にはゆったりとしているんですが、やはりその車の動き、コーナーなんかでもそのピシッと収まってますし、それからこのステアリングなんかは決してクイックではないんだけれども、でもどこか路面の感覚を、皮膚感覚として伝えてくる、そういった要素が、入ってますね。このミルザンヌはドイツが誇る最新のテクノロジーと、イギリスが誇る、最高のクラフトマンシップ、それにベントレーというもうこれあのメルセデス、BM、アウディでさえ全然かなわないような、ハイブランドなんですが、それが結びついた、まあ、車にはこういう世界があるんだというのを改めて感じましたね。今ミルザンヌのリアシートに座ってます。まあ、当然これあのじゃあスペース的にはもう文句なしに広いんだけれども、それ以上にこの世界観、はい、すごいよね。そうですよね。なんか思わず言葉遣いまでいつもより丁寧になってしまいそうな、うん、なんかまさに贅を尽くした空間っていう感じですね。トモちゃん、これ実際に走ってて、はい、乗り心地はどう？21インチのタイヤ履いてたんですけど、うん、思ったよりも優しい乗り心地ですよね。うん、特にあのサスペンションを、コンフォートとかにしていると、ちょっとこうゆったりゆったりとした動きが、まあ、なんとも言えなく気持ちいいよね。なんだかこう船に乗っているかのような優雅な気分にさせてくれるのもいいですよね。うん、後ろの席からね、前を見るとこの室内越しに外を見るんだけど、いつもとはちょっと違った風景に見えるっていうのかな。はい、銀座あたりまで行ったらさ、ちょっとこうすごい感じなんじゃないかな。そうですよね。では安全性の評価に行きましょう。ベントレーミルザンヌなんですけれども、ご覧のようになりました。カーテンシールドエアバッグのところに横棒が引っ張ってありますけれども、実はこれあのカーテンシールドエアバッグはついていないんですけれども、サイドエアバッグが非常に大きいもので、頭部の保護機能もついているということで、今回は項目から外してあります。ただ1点だけ残念なのは、後席の中央席のヘッドレスト、これが非常にこれ低い位置にあるんですね。ということで、まあ、十分ではないだろうということで、今回罰がつけてあります。ということでミルザンヌの評価あと一息になりました。
ちなみに燃費なんですけれども、今回は、一般道は中心ですね、高速道路は本当に少ない、距離だったんですが、290キロを走ってリッターあたり 4.1 キロになりました。まあしかしともちゃん、今回の車我々楽しんだね。いや本当ですね、もうどこまでも滑らかな走りは本当独特でしたし、あとコツンコツンって刻むウィンカーの音がなんか時間の流れが変わりましたよね。確かに確かに、乗っててすごくゆったりとしたね、時間が流れてるような感じだったよね。はい、今回はスタジオにインポーターの方にお越しいただいています。お越しいただいたのはベントレーモーターズジャパンの横倉司さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。横倉さん、まずはこのミルザンヌという車の前に、ベントレーというブランドについて軽くお伺いしたいんですけれども、はい、ベントレーというとロールスロイスとかなりこう近いブランドという印象が我々強いかと思うんですけれども、はい、今岡崎さんおっしゃられた通り、ロールスロイスとベントレーというのは長いこと一つの会社で、車を製造してきました、はい、そういった意味ではお客様にとっても非常に区別がつきづらいブランドだと思うんですけども、まあ、一言で言い表しますと、まあ、ロールスロイスに関しては最上のおもてなしを提供する、まあ、ショーファーズカー、で我々ベントレーは、最上のドライビングプレジャーをこう提供する、味わっていただけるようなドライバーズカーを提供している会社だというふうに思っています。まあ、そういう意味では、ロールスとベントレーと今は違う会社になって違う、まあ、本来の車作りをそれぞれ始めたということなのかもしれないですね、はいはい、で今回はまあ後ろの席にもね、我々乗ってすごくいい時間過ごさせてもらったんですけれども、はい、でもやっぱり、ベントレーの場合は運転するステアリングを握る人が主役なんだよということですね。そうですね、まあ、特上席はドライバーズシートということです、まあ、しかしこのミルサンヌというネーミング自体も、これはルマン24時間レースの長い直線の後にあるミルサンヌコーナー、ここから取ったそうですね。そうですね、ベントレーとモータースポーツの非常に深い関わりがありまして、20年代から30年代にかけて5回ほどルマンで優勝しております、まあ、そういうヘリテージをまあ継承して今回ミルサンヌという名称を付けさせていただきました、まあ、しかしともちゃん、そのルマンで24時間レースでそれだけ勝ってるっていうのはすごいことだよね。いや本当ですよね、まあ、そういったその走りに関するところもまあすごいなと思うんですけれども、やはり今回感じたのはその内外装の作り込みですよね。まるで工芸品のような。そうですね、これ横倉さん実際につい最近工場をご覧になってきたそうですね。工場を見学してまいりました。まあ、我々の工場、普通の自動車メーカーと一番違うところは、おそらく、工場に入った瞬間革の匂いがして木の匂いがする、まるで自動車工場ではないような家具を作っている工場のような匂いがするところ、まあ、そういうところであると思います。まあ、本当に最近の自動車工場というのは高度に自動化されて、はい、人が本当に少なくて、そうですね、ですごい勢いで車が組み立てられている、はい、それに対してやはりベントレーはまだまだ昔ながらの作り方をしているということですね。そうですね、基本的には、職人さんがすべて、手作りで作る、メーカーなんですけども、例えば革を選別するところから、傷をチェックするところから、カットして縫製するところから、そのすべてを人間の目で行う、人間の手で行うと、そういうクラフトマンシップの、非常に強く生きているメーカーです。例えばその手作りって言ってもいろんなこう部品メーカーさんから来たものを手で組んでるだけじゃなくて、革とかウッドとかそういうものまで自社の工場内で作っちゃってると。そうですね、サプライヤーさんが作った、手作りのものを組み立てるだけの工場ではなくて、その部品を、手作りで作っていく、一から作っていくと。そのためには本当に熟練した職人さんたちが必要になると思うんですけれども、はい、これはどうなんですか、そのあたり人を集めるのは大変だったんですね。そうですね、クルーの工場は1946年から稼働しているんですけども、その当時から親子2代3代にわたって、木工職人さんであるとか革職人さんというのが、継続して、働いていただいてますので、そういう意味では伝統が引き継がれているといった工場だと言えます。一つ今の話で補足すると、ロールスロイスとは BMW グループが引き受けて、でフォルクスワーゲングループがベントレーを引き受けたんだけれども、フォルクスワーゲングループはベントレーを、ロールスロイスとベントレー作ってた工場ごと引き受けたんですよね。そうですね。ということはそこで当時からずっとこう働いてきてる、職人さんたちも今は
こう残っていて、ベントレーの工場にその方たちがいるということなんですね。そうですね、ベントレーにとっての最大の財産は、まあ、そこで働いてくださっている職人さんだというふうに思います。なるほどね、まあ、しかしともちゃん、こういう、ね、世界があるっていうのはもう本当に新鮮な驚きだよね。いや、まさにこんなものが実現できるというのが本当に素晴らしいことですよね。まあ、それには、ね、本当にいろんなその、まあ、テクノロジーみたいなのも、ね、必要だと思うんですけれども、あくまでも人経験みたいなもんでしょうね。はい、はい、横倉さん、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございます。 CM の後は評価です。ここでベントレーミルザーヌの評価に行きたいと思います。僕の評価はこのようになりました。丸、究極のクラフトマンシップです。まあ、クラフトマンシップっていうのはそうですね、例えば、自動車もそうですし、文房具とかもそうですし、まあ、日用品を芸術品のレベルまで高めていくこととするならば、本当にこの車芸術品と言ってもいい。そしてそこには、もう伝統のクラフトマンシップが色濃く息づいていると、もうこれはもう見るとびっくりするぐらいそういった世界が、広がっています。そして×なし、あるわけがないと書きました。もちろんね、あれ燃費はリッター4キロ台かとか、まあボディが大きくて取り回しがしにくいんじゃないかとか、いや値段が高すぎるよとか、まあ、革シートこれあんな白っぽくて汚れたらどうするのとかって、まあいろいろあるかもしれない。でもそんなことをいちいち言うのは野暮なことなんですね。例えばエルメスのバッグに荷物いっぱい入んないなとか、雨降ったらシミがついちゃったっていうような文句言うのと同じようなことで、本当にこの、ベントレーミルザーヌの場合はこの車が持っている世界観を丸ごと受け止めて楽しむ、これが本当に醍醐味だと思います。はい、私はですね、まず丸なポイント、これは伝統と現代的な機能が融合している車だというところです。このミルザンヌ、ベントレーのフラッグシップはこうあるべきというメッセージが本当にストレートに伝わってくる車作りが施されていますよね。そして伝統を重んじる一方で3つの走行モードが選択できるダイナミックドライバーコントロールシステムなどを用いながら、iPod なんかをこうしまっておける引き出しがついていたりですとか、まあ、こんな部分もですね、実に現代的に仕立てられていて非常に快適に車を乗りこなすことができる、まあ、こういった部分があるのも面白いところだと思います。そしてバッテン、これは私も五郎さんと全く同じですね、うん、ネガティブな要素すら語ることすら、まあ、ナンセンスなんじゃないかと思いましたね。うん、はい、なるほどね、まあ、本当におっしゃる通り悪いとこを上げつらうのはナンセンス、まあ、そういった車でした。というわけで、2人の評価はこのようになりました。一旦 CM です。のコーナーです。さて今回のお題はこちら、ベントレーの華麗な世界です。存在感が一味も二味も違うミルザンヌ、その存在感を支えているベントレーの華麗な世界に迫ってみました。皆様、ベントレーの世界へようこそ。今日はイギリス車の中の最高級の最高級、ベントレーの世界に浸ってみたいと思います。まずは何といってもウッドパネル、手作りならではの本物の質感はさすがです。しかも木目は車の右側と左側で対称になってるんです。これはね、職人さんが何日もかけて作り込むそうだよね。次はレザーです。独特のしっとりとした柔らかな風合いはそれだけで乗る人を気持ちよくさせてくれます。ミルザンヌのレザーは天然の素材を使い、昔ながらの方法でなめされています。手触りだけじゃなくて香りも最高にラグジュアリーです。ドライバーズカーとはいえリアシートは特等席です。測らなくても十分広いのですが、そこはお約束で測ってみました。膝前は5つ、そして頭上は原骨2つ分あります。かなりゆったりとした後部座席です。そして個人的に気に入ったのが空調の吹き出し口です。金属製で独特の重量感があります。
横にあるノブを引くことで風の強さを調節できるのもポイントです。最後はベントレーのエンブレムです。左右対称に見えますが、左側の羽は10枚、右側の羽は11枚と左右で枚数が違っているんです。これは安易にエンブレムが真似されるのを防ぐためだとか、ちょっとした遊び心も感じられるんですよね。そしてこちらは内外装を注文するときに使われるカタログなんですが、このようにですね、レザーの色合い、それからウッドの種類、またですね、このようにシートのパイピングですね、こんなにたくさんリストがあるんですよね。さらにはですね、このようにステッチの糸の色まで好みで選べるようになっているんですね。縫い方すらね、オーダーメイドできるっていうことで、まさに究極のオーダーメイドっていうのはこういうことだと思うんですけど、横村さん、これだけの世界を維持してくるっていうのは大変なことですね。そうですね、そもそもベントレーではエンジンとシャシーだけ供給して、ボディはコーチビルダーが作っていました。ですので、ビスポークという考え方は初めからあるものなんですね。ですからお客様に多くのバリエーションの、シート生地であるとか、そういうものを提供するのは、ベントにとってはごく当たり前のことで、このウッド一つとってもこの模様最高に美しいですよね。そうですね、ウッドだけでも9種類ほどご用意できるんですけれども、これ非常に美しいバーをウォールナット、素材になります。9種類すごいね。素晴らしい天然木、本当に美しいですね。このように華麗なるベントレーの世界、まさに究極のこだわりが息づいた車作りは、私たちにとっても学ぶべきポイントが山ほどありますよね。以上、藤友愛でした。ここで番組からのプレゼントです。自動車専門誌のカーマガジン、カー&ドライバー、カートップ、カミオン、Kカースペシャル、ザ・マイ・カー、ドライバー、モーターファン別冊、ルボラン、以上9種の中からご希望の本を抽選で90名様に無料でお送りします。お申し込みの方法は、郵便はがきにご希望の商品名、住所、氏名、電話番号、番組に関するご意見、ご要望を書いて、ご覧の宛先までお送りください。またインターネットでも受け付けています。 TVK ホームページまでアクセスしてください。なお、当選者の発表は商品の発送をもって返させていただきます。ここで視聴者の方にいただいたメールをご紹介したいと思います。神奈川県横浜市、40代男性の方です。いつも楽しみに拝見しております。思えばエクステリアやインテリアで車を選ぶというのが日本車にはあまりなくなってきてしまったように思います。たくさん楽しい車が出て、車に憧れる人たちがどんどん増えていくように、これからも頑張ってくださいということです。確かにね、おっしゃってること僕も感じてます。日本車は、安くて品質のいいものを大量に作る、そして、高性能車もいっぱい作りました。そして環境では世界のトップを走っている。ただその大量生産っていうところを追っかけてきた結果、何かね、大切なものを忘れてきてしまったのかなという感じもします。それは例えばそのクラフトマンシップも、そのうちの一つなのかもしれません。横倉さん、そういう意味では英国車にはまだまだその職人というかね、クラフトマンシップ、これ残ってますね。そうですね、最近の英国車は、工業製品としての価値が高まっただけではなくて、工芸品としての、伝統を確実に継承している車が多いというふうに考えています。車を作る上でデザイナーさんやエンジニアさんの、考えを反映するだけではなくて、それを実際作っている職人さんの情熱なんかも感じることができるのが英国車の特徴だというふうに思います。本当にそういう意味では職人気質が今なお色濃く残っていて、それが車という、工業製品にも色濃く反映される、そういった土壌っていうのかな、そういうのがまだまだ残ってるわけですね。はい、そう思います。とんちゃん、そういうのはもう日本にも頑張ってこれからやってほしいよね。いや、私たち一般ユーザーも、そういう目を養っていきたいですね。はい、次回はフォルクスワーゲンのゴルフカブリオレをお送りします。ではまた来週お楽しみに。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。